納屋に捨てられてた子猫を保護した。18日目。今日の体重は 617G。昨日より 25G 増えました。昨日はドラミちゃんの頭になってるボールと遊んでましたが、今日は普通のボールで遊んでます。上手にドリブルするね。子猫のボール遊びって見てて飽きないね。明日も遊ぼうね。